テクラダンジョンです。今回はね、日本最強の15人集めたら世界一取れる説やっていきたいと思います。初日はこちら45点、対戦相手16じゃなかったということで、2日目いきます。はい、2日目44点、対戦相手も VM グループで、忍者とかね、アイプロとか、まあ知ってる人は知ってる名前がいるんじゃないかなというところで、相手も強かった43点、ちょっと危なかったですね。はい、というわけで早速やっていきたいと思います。はい、やっていきたいと思います。カズマくん、ライドラッシュから、シューター型。フリーキッカーいますね。この外周対空砲にこのフリーキッカーね、刺さりますね。ジャイアントからのシューターを出して、まあ、テスラチェックみたいな感じ。反対サイド確かシューターをね、フリーキック決めていきますね。フリーキックです。はい、でもカーン対空砲って。これ強いっすね、この動き。まあ、配置をね、後出しで見れた後に攻めることができるんだったら、まあ、ドラゴン系とかだとね、こういう、まあ、当たり前だけど、フリーキック対策してる配置って、まあ、少ないので、対空砲を簡単に拾ってあげるっていうのは、いい使い方かなと思います。まあ、タウンホールから行くみたいですね。インビジブルタワーとかもあるんですけど、ライドラのチェインといい感じに噛み合うといいですね。外周カットかなり念入り。で、反対サイド、マルチアーチャータワーまでかなり切れました。ここからライドラスタート。マルチアーチャータワーの方が一発で折れますね。で、こうなると気になるのはね、このインビジブルタワーと援軍被ってくるところですが、一発入れてって、ここはフリーズかけるんですけど、インビジブルタワーはあえて無視した形かな。あえてというか、タイミング的には無視して先に進ませてから入れていく。このライドラ奥に進むんですよね。タウン爆破を受けるライドラが結構少なくなったので、まあ、無視して奥進ませて、後ろ向きでタウンホール打たせるみたいなのが強いのかもしれないですね、こうなると。いいライドラチェインが入って、シューターからのスーパーガーゴールでね、ロイちゃんの方もある程度どころじゃないね、処理ができましたね。で、キングクイーン、ロイヤルチャンピオンは2時から上の方向へ動かすような形、レイジ、フリーズ、終点へ。カゴ強い。いいライドラー。ロイヤルチャンピオン能力解放。レイジフリーズがまだ手元に残っているという状況で再収穫。まあ、裏側がね、迫撃砲、イーグル砲、ウィズ島とか、こっち側に強い防衛説が残ってなくて、ヒーローが止まらない形ができているのもいいですね。まあ、面取りとしてタウンホール区画から行くことで、まあ、かなり重めの施設を壊して、まあ、最悪伸びなくても裏側は軽い施設しか残ってないので前回が取れると。さあ、キャスリーさんもドラゴンということで、ドラ族。インドラが入ってますね。まあ、同じようにシューター削りでタウンホールから行くのかな。そしたらこれは。スケルトンは3枚と。まあ、マルチアーチャータワーがかなり外目でシューターで撃てるっていうところも、これは共通点ですね。まあ、多分タウンホールから行くのか、それとも下から行くのか。まあどっちだろうな。まあ通常ドラゴンだったら下から6時の方ヒーロー流して、内側入れていくのもありかなとは思うんですけど。まだ動かない。上ですね、さすがに。いい流れ。あとは第1クロスのターゲットだけキングで拾う。あ、スケルトンか。スケルトンで拾って、キング、ジャイアントとターゲットブラしていきます。ここからドラゴンパートスタート。バルーン14だとかなり重めですね。で、後出しバルーンをつけていって、まあ、バルーンが先行しすぎないような形ってことですね。で、ここでレイジトームで、ここからトームに乗ったバルーンを中心部の方へ向けていく防衛援軍はドラドラ、ベビドラ。もう両方ドラゴン大戦争みたいな感じになってる。で、シューターからもドラインドラインドラと、両援軍がすごいドラゴンにまみれてる。クイーンの方はクローク持ってるんだけど、クローク割いてヒーラースイッチとかもしないかな、これは。ロイちゃんにヒーラースライドする方が強そうだけども。ここから能力解放、ロイちゃん発動で進ませていきます。まあ、援軍はね、かなり軽い援軍だったんでね、ドラ
ドラベビドラってところだったので、ロイちゃんパートにかからない。これはちょっとラッキーでしたね。さあ、スケルトンウィザード3時。これカドテスラに合わせて。いいね。で、あとはマルチ IT 残りっていうところ、ロイヤルチャンピオンが普通にこれはたどり着いて普通に処理ができちゃうね。うん。マルチ IT ぐらいしか火力の高い施設っていうか、まあ、ロイちゃん殴れる施設がなかったので、そのまま押し切っていきました。このままドラゴン貫通での全開です。バーサス。さあ、スミスルートライダー。クイーンと10日弊社で両サイドカットをして、9時からルートライダー進めていくような流れになります。キングも入れて。まあ、ここで初めてのルートライダーですね。で、援軍の方は、ここはしっかりした援軍が出てきました。アイゴレ、ロキバル。で、オーバーグローはタウンホールではなく手前の施設を消していくような流れになりました。で、ロイヤルチャンピオンをここ後付け。まあ、キングも内側入って欲しかったような使い方だったんですけど、外周部流れてますね。まあ、東海弊社からスーパーホグが出てきているので、そこに合わせるロイヤルチャンピオン、タイミングとしてはいい感じ。で、スケルトンの呪文でしっかりこの辺のね、ロイヤルチャンピオンのターゲット取ったりで、このスーパーホグとかロイちゃんが食らわないような感じ。タウンホールの方はここたどり着きまして、レイジ、フリーズ、突破、モノリスの方まで余力で突破ができます。終点真ん中マルチの方もここはロイヤルチャンピオンが拾ってくれて、フリーズ、キング、クイーンが残ってる感じかな。クイーンはヒーラー人形なんでね。対空砲もあるんで、まあ、適当なタイミングって感じかな。キングはここでガントレット発動。まあ使い方次第だけど、まあこれも強いな。このガントレットも強いな。こういうところサッカーボール適当にビャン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 っていくと、だから終点で使うなんかロイヤルチャンピオンのブーメラン的使い方をするあれと、まあ、中心部でね、ガントレットとして使うあれとね、まあ、どっちの方が強いかっていうと、まちまちなんですけど、難しいね。まあ、攻める前にわかんないからね。よっちさん、クイラバだ。4時スタートですね。まあ、どっちに行ってもいいですよっていうような雰囲気のスタートになるかなと思います。12時、3時から進み、ここにウォールブレーカー。で、タウンホールの方まで打てるように真ん中開けていくような流れかな。そうなると膨らまないように外周部カットですね。このウォールブレーカーでポイズン吸いたい。ナイス。早めにポイズンタワーのターゲット拾えてるのいいですね。ヒーラーにもかからず、クイーンも軽く受けるだけで OK。で、反対残った方にこれはキングを入れていくウォールブレーカー。ガーゴイルカット。ホーミングチェックバルーン入れて、クイーンにかかるヒッターもね、少ないんで、火力低いですね、ここ。ウォールブレーカーも、キングの道を作りつつ、こういうポイズンターンのターゲットもね、ウォールブレーカーで拾えて、クイヒールート、キングルートめちゃくちゃいいですね、これ。ここから満を持してのガントレット採用。このタイミングで打ってもいいのかなって思いますね。ポイズンターがね、ちょっと入ってしまったので、それでも突破できそうかな、ここ。先にタウンホールを打たせに行くレイジ打って突破が完了。長弾逮捕まで折れたんでね、キングとしては OK ですね。先にマルチ折りたいな。インビジブルかけて、アイゴレの方を消していくことで、先にマルチ IT を折らせに行くような形、レイジまで乗っけて、早く折りたい。なんとか折れました。さあ、ロイヤルチャンピオン、ここは、アイゴレも近くにいますが、真ん中投石を見に行くような感じかな。まあ一応クイーンにも拾えるんだけどね。で、ラバルパートは9時からスタート。クイーンの方を拾えるので反対サイドロイヤルチャンピオンを処理するような形から入れたいってことですね。クイーンは黒を食って真ん中投石を突破しつつ、レイジ、呪文もたくさんあるんでね、レイジ、フリーズ、レイジみたいなこのロードを作って良さそうですね。で、マルチ IT かマルチアーチャーターの方をフリーズ打つんですけど、もう突破ができているので、余裕すぎますね。レイジ打って、ヘイストまで残っている。ボマーも残ってるんでね。いや、クイヒールートとキングルートがもう強すぎて圧倒的ですね。
勝手に全開になるルートができてたかなと思います。余力もバッチし、ボマーも残って、ロイちゃんも能力残って。ロイちゃんなんてほぼ、アイゴレ処理して一緒に歩いてたぐらいだもんね、これ。さあ、星さん71天才にフリーキッカーいますね。バーバリアンキッカーか。天才で、とりあえずインビジブターが2本の配置なので、1本は天才で追っていきます。フリーキック開始。フリーキック開始です。ドカーン。ベビドラバルーンみたいな感じだよね、これ。枠数的にも同じようなもんだし。で、キング入れて、クイーン入れて、反対サイドは天才でガーゴイルがね、無双状況に入るので、そこに入れていきます。これは、キングがここでガントリックと打つと、壁を殴るだけで施設が壊れるあら不思議状況になっていく。この辺も使い方うまいね。壁を自分でぶち破らせて、マルチアーチャーターまで降りたいけど、援軍に捕まっちゃうかな、先に。さあ、戻っていって、頑張れ、おるんだ、キング。先に降りたい。ナイス。アイゴレに捕まらなかった。で、ポイズンまで打ったんでね、アイゴレの方の処理も、キングで軽くしてくれて、で、イーグル砲のところも、クイーンで先に折ることができそう。ナイスクローク、一瞬で打ってヒーラー人形もついて、ラバルパートスタート。投石先に折れそうかな、クイーン。頑張れ。先に折れ。バレた。アイゴレにバレた。でもターゲット取り続けられるので。で、オイラバストライカー突撃艦一機のトーム。いいね。で、インビジブターとエアスイーパー、ここはフリーズかけたいところかなと思ったんですけども、タウンホールまで届いちゃえばみたいな感じですかね。はい。インビジブターが、そうだね、確かに。タウンホールが壁に囲われてるので、中身のイエティがどっか行かないんですよね。このタウンホールの壁に捉えられてるので、インビジブターで消えてたとて、外に出ないので、ウォールブレーカーとか入れちゃったらダメなんだけど、あとはバルーンとかだとね、ダメなんだけど、イエティだからこそ今のインビジブルターを無視したタウンホールの取り方ができましたね。確かにそういう経験から来る無視の仕方。インビジブルター、あれだと無視できるんだね。さあ、ニャロメルトライダーラッシュ。いいね、1分台。はいはい。3時4時をキングクイーン、12時10日閉鎖ロイヤルチャンピオン、2時からルートライダー本体0時まで入れて1機のトームを初手で使いそうですが、オーデンが出遅れている。さあ、ここでトーム。ロイちゃんにもちょっと入ってるかなこれ。いいトームだね。ストライカーも入れて、キング処理の方も入れて、援軍にロイちゃん捕まっちゃうところなんでね、ここ、マルチ IT 食らいながらのところ、ロイちゃんにトームかかってるかかかってないかはね、結構大きな差ですね、これ。で、バレましたと。ドームが溶けて、で、下側の方はジャンプで繋いでキングを伸ばしていきつつ、クイーンの方もジャンプ乗ってね、ロイヤルチャンピオンの方にもレイジを打って進めていきます。バルキリーとかも生き残って中心入ってくれるかどうかも結構な差だね。で、裏側はウォールブレーカーを使ってスーパーバーバリアンを後ろから差し込むようなやり方。もうスーパーバーバリアンラッシュと同じような感じですよね。ロイヤルチャンピオン能力解放。タイムとしてもね、かなり早い全開になってたっていうところもあって、非常にいいアタックですね。この手の配置、なんかこういう配置多いんでね、こういう取り方するんだみたいなのを覚えておくと。ジャンプが強そう。ジャンプが強そうっすね、やっぱ。キングが強いんで、キングの可動域を増やすみたいなのが、やっぱ、今のルートライダーラッシュでは強いのかもしれない。できるだけね、ユニットじゃないところで、ヒーローでアドバンテージが取れるとユニットが楽できるからね。12時10日弊社からクイーンまで添えて、で、キングの方は下側。で、6時から一気にルートライダーラッシュです。ジャンプ真ん中。そうすると左真ん中ぐらいはキングで削れるので、右の方にルートライダーがふんわり進むみたいなプランニングなのかな。キングはシングル IT 捕まってますが、もう関係なく全然削りが入っていく。ようやく解けましたが、もうこれキングに呪文がもうジャンプ1枚っていうところだけで、バカほど進むの強すぎるな。シングルまで折れちゃうんだ、これ。やばいね。
えぐい削りが入りました。さあ、12時からは、10日弊社からスーパーホグが来て、ロイヤルチャンピオンも合流できるようなタイミング。強い。で、クイーンの方は、クロークがまだ残っている状況、3時の方へヒーラー人形を増やしていきます。うん。で、ポイズンリザードが生き残ってるので、これキングと、まあ見えるんですが、普通にここでポイズンリザードのサポートがね、ストライカーなくても処理ができると。で、ロイヤルチャンピオンパートは、ちょっとリクスケに捕まってるんですけど、そうですね。このね、捕まったタイミングのホーグ人形が強いね、やっぱり。ホグが強いよ。人形強いよ。で、ヘイスト薬も強いね。で、スピリットフォックスも強いね。ロイちゃんを取り巻く環境がめちゃめちゃ強いね。アンテスセットが強い。クラウス、この配置、対戦でも見たな、そういえば。9時にルートライダー、12時にクイーンを置いて、12時左のところから本体スタート、0時まで置いてロイヤルチャンピオンをここ進めていきます。要はサイドカットですね。本体ルートライダーが9時側に流れないように9時の施設をロイヤルチャンピオン込みで削っていって、で、外周部はキング、クイーンをね、削って、東海弊社削ってって感じなので、内側をキープし続けるいいトーム。これキングにもかかってますね。で、援軍に関してしっかりポイズン打ちつつ、ポイズンリザードもね、おでん採用してるので、で、ロイヤルチャンピオンの方にレイジ打ってますね。ボックスに長弾入ってるけど、ここは一度消える時間帯間に合っていく。で、心をね、ライダーたちも合流できて、さあ、中心タウンホールは残ってくんですけど、キングが近くにいたので、たまたま近くにいたんでね、この人。担当しますということで、へし折っていきました。クイーンの方はクローク咲いて、ヒーラー人形、ロイヤルチャンピオン能力解放、キングもガントレット終わりに壁を貫通して、なんかへし折っております。サッカーボール出ましたけど、やっぱガントレットレイジはやっぱ組み合わせとしてかなり強いんでね。配置見てからじゃないとなかなか。サッカーボールはね、僕も試してはいるんですけど、クイヒールのルートライダー編成に入れてはいるんだけど、やっぱ、レイジガントレットの方が強いシーンはどうしても増えてしまうっていうところ。まあ、最終的になんか、あれなんだよな、結局、ロイちゃんのブーメラン的な感じで終盤の施設にドカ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 っつってなんか一気に回収できるみたいなあれは強いんだけど、だけどねって感じなんだよね。余ったキングの使い道みたいな感じになるんだよな、あれ。さあ、今月から新しく加わったチャーさんのルートライダーラッシュですね。両サイドをサイドカットして真ん中進めていくと。5V5 やってる人なんで、やっぱこの手のね、戦術やっぱり、みんな習得済みと、ルートライダーラッシュを習得済みということで、リーグも習得した戦術を使っていきます。東海弊社から出たガーゴイルが強いですね。スパカゴ強いね、これ。今のロイちゃん処理からのこの伸び。やっぱ空飛んでるからこそできる、この伸びは強いな。で、タウンホール付近、ユニットも集まっていって、フリーズからのタウンホール確保、ロイヤルチャンピオンも能力が使って全員これで解放ですね。あとはマルチ IT あるんですけど、レイジフリーズフィニッシュ。やっぱ 5V5 やってる人はね、この戦術できない人はいないっていうか、これができないと 5V5 できないですからね。さあ、ひろやさん、ルートライダーラッシュ、バタングの配置ですね。3時に10日弊社置いて、ルートライダー、6時にルートライダーからのクイーン、スーパーバーバリアン。で、真ん中ルートライダーバルキリー、本体を進めていくような流れになります。バタングが世界大会予選でずっとっていうか結構使った配置で出回ってるタイプの配置なので、取り方としては分かってるんじゃないかなと思います。かなり中心部に集まってきたところ、ここでトーム入れてきました。キングクイーンにも入っていくようなトーム。ちょっとキングクイーンは内側よりは外回ってほしかったような感じだと思うんですけど、キングが内側入っちゃいましたね。で、ロイヤルチャンピオンの方は、いいフリーズ、マルチ IT で、ボックス溶けちゃうのが嫌なので、タウンホール区画はここオーバーグローで、このタイミングで消していきます。で、クイーンクローク、マルチ IT までへし折りつつ、ロイちゃん突破。ホールブレーカー今のがラストですね。で、この、テスラとかも変わってないですね。12時、めっちゃテスラあるんでね、ここ、ケアしていかなきゃいけないんですけど、出てきたスーパーホグとロイヤルチャンピオン合わさって、ここを突破していきます。トラップ多いんでね、ここテスラリクスケと、
重い区画にはなってるんですけど、全然伸びますね。で、中心部、タウンホールの方がようやく現れまして、キング戻ってきてください。ピスト使って戻っていく。来た来た来た。うん。で、タウンホールが最終区画になってたんですけど、一目散にもこのタウンホールポイズン受けないような形でみんな外に走ってきましたね。このまま回収していっての全開ガーサス。さあ、ルートライダーラッシュ、オーバーグロー型。12時10日弊社から9時にクイーンを置いて、12時を起点としたルートライダーラッシュですね。クイーンを置くときもやっぱ、ルートライダー、1体とか2体真ん中、ね、前に置いてあげるだけで、やっぱクイーンの伸びも全然違うんでね。置き得みたいなところあるかなってところなんですけど、ちょっとそれたりやられたりしてクイーンがむき出しになっている状況です。内側入っちゃいましたね。フリーズ打ちますが、これはそうですね。クロックと被るタイミング、ロイヤルチャンピオンをクイーンのリカバリーに、富士サイドに使っていきます。なんかウィザードのレベル低くね。この色のウィザード。何レベルだろこれ。さあ、オーバーグローを使ってタウンホールのところを固めていきつつ、奥の方にユニット誘導していくような流れ。で、9時からロイヤルチャンピオン走ってますね。クイーンが逆に内側に入ったんですけど、なんかプラスの仕事はできるかな。みんな走って奥に行く。なんかペッカのサイズやばいな。で、レイジ打って裏側スーパーバーバリアンで削って内側の方に戻していくっていう形ですけども、フリーズがあと2発。この辺のね、タウンホールにはかけなかったのかかかなかったのか。かけ直し。ガントレットが残っている状況ですが、キングの方は大外走っている。なんか、いなくても十分そう、これ。ルートライダーだからこそできる、この、弱いアカウントでのね、全開みたいなところもありますよね。こういう面では便利なんだよな。さあ、各ルートライダー編成、ジャンプオーバーグロー型。一番オーソドックスなやり方ですかね。両サイドカットして真ん中ルートライダーみたいな。一般的にプランニングもしやすいやり方ですね。キングも内側入れていって。ロイヤルチャンピオンは10日弊社につけていくことが多いんですが、もう早めに咲いていきます。で、一気のトーム。ロケバルが結構採用されてる理由に、このトームかける前のルートライダーにダメージをね、与えられるっていうところもあるので、しっかりここトームで援軍からのダメージ止めていきましたね。で、援軍の方にね、ヒーローを殴れるユニットが全部集まっちゃうんだけど、そこを回避するために今、ストライカーをね、クイーンとロイヤルチャンピオン両方にかかるように飛ばしていくっていうのも大事。で、クイーンの方にこれジャンプ咲いて、スーパーバーバリアン外周部削ったので内側入って、ジャンプクローク強いですね。ヒーラー人形も生み出して、で、タウンホールの方はギリギリでオーバーグローかけて、ロイヤルチャンピオン能力解放裏側にアイゴレ。この辺は多分普段手元に入ってるもの余ったやつ後ろに回してるんだと思うんですけど。で、ウォールブレッカーも2発あるので、クイヒーにしましたね、これは。クイヒー、レイジ、フリーズマンが、ガントレット、強すぎる。一発でへし折っていく、あの辺。で、クイーンの方が戻っていって、スーパーバーバリアン手元に残してたところ、タウンホールにちょっとサポートで投げてダメージ入れてくれたことで少し削れつつ、残ったユニットが中心集まっての全開ガーサス。やったくん、ルートライダー。さっきと同じような形を反対の面取りでやっていくような感じですね。かなり分かりやすい形かなと思います。援軍も出てくるんでね、これも早めのトーム。トーム打ち得みたいなところもあるんでね。援軍ラバハウンドだ、まさかの。さあ、レイジ置いてから、トルネもあったので少し貯めてからのトームって感じですかね。せっかくのトームがトルネに止められちゃうと、何もできない時間で、ちょっともったいないので、トームが終わり際まで待ってからのトーム。ラバハウンドはルートライダーが止まらないのでやっぱ強いっすね。ルートライダーが伸び伸び、キングの方も足止めされないので伸びていきます。パピー処理の方はね、なんかロイちゃんとかが捕まっちゃうとちょっとめんどくさいんですけど、今しっかりね、みんなウォーデンはポイズンリザードを採用することでケアしてますね。ドラ系もね、たまには援軍出てくることもあるんでね、レジェンドとかでもドラ採用してる人とかいるし、クイーンそれ内が入んの激ワブレムーブだ。ちょっとシングル残して外進みそうと思ったんだけど。で、ウォールブレーカーとかもいろいろ投げつつ、スーパーバーバリアンで後ろがっつり削って、タウンホールが現れた時に戻ってくれるような形を取ります。
レイジーフリーズ、ロイヤルチャンピオン、能力解放。まあ残ってるやつ全部もう最後、ふんだんに解放して削りを入れていこうという時間帯です。おーい。普段のね、5V5 の成果ですね。ラストアタックでクイラバですね、ジャンプ入り。これはクイヒにジャンプ打つのかな、シューター。まずはスニゴブテスラチェック兼施設破壊。3時側はシューターに対する効いてる施設がないので、削り毒みたいな感じかな。オールブレーカーでやっていくにはちょっとめんどくさいってところなので、ジャンプでやっちゃうのが真ん中まで飛ばすには簡単かなってところでジャンプ採用ですかね。まあ穴開けは一応しましたね。まあ確実にベル。キングのためのこれはオールブレーカーかな。シューターの進行的にこの大工もうざかったので、クイーンの方で削れるのもいいですね。ホグライダーでしっかり、一応のテスラケア。ベース自体はあるんでね。へし折ってクイーン戻ってきまして、レイジからの、ジャンプを多分打っていくような形になりそうですね。キングの方はウォールブレーカーもう1枚使うかなと思ったんだけど。真ん中ジャンプ来ましたね。ジャンプキング。ジャンプじゃない、ウォールブレーカーキング道作りのジャンプクイーン真ん中へ。V ヒールートとしてはめちゃくちゃ強いな、これ。いいフォーミングチェックで、黒赤両方引いていく。火力も低いので、この手の配置はジャンプが刺さりそうですね。ちょっとベビドラ使いたかったね。これサイドカット間に合わず。ロイヤルチャンピオンでリカバリーをしていきます。で、ラバルパートこちらからスタートすることで、ゴリュウを一緒にしていくとロイちゃんを。フォックスダメージあんま受けたくない。フリーズ使ってここは延命。キング今更ながらゴリュウをしていきます。フォーミングチェックも2枚目しっかり引いていく。で、一気のトームヘイスト。で、タウンホール届いたので、ここはレイジを入れて、ストライカー、ロイヤルチャンピオンのところまで行くんですけど、ポイズンタワーの方がストライカーに刺さったことでちょっと攻撃力が落ちてしまった。ただ、ポイズンタワーのターゲットそっちで拾えたので、キングのがね、流れたことによって、ロイちゃんの角度がちょっと内側に入ったので、今内側でね、タウンポイズンとか受けるような角度になってしまったっていうところで、キングが逸れたことはね、このロイちゃんの火ダメに影響してますね。とはいえ、最終区画までしっかり残っていって、能力も残って、クイーン、ロイちゃん両方残っていく日ですね。いいクイラバ。この手の配置、今流行ってるからね、対戦で見かけたらジャンプクイヒーっていうのも一つの選択肢かもしれません。はい、というわけでね、終わりまして、44対43ということで、対戦相手も非常に強いクランではあったんですが、2戦目ですね、45点スタートからの44点と、いいスタートになったんじゃないかなと思います。ちょっとね、最初の方はまだアップデートが来てなかったので、この辺からね、フリーキッカー、バーバリアンキッカーとかがね、使われたりとか、なんかどうだろうね、サッカーボールとか、ファイヤーボールとかも、もしかしたらクランリーグでも見れるかもしれないので、残りの日数も楽しみにしていきたいですね。はい。というわけで今日はこんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録、高評価、シェア、また次にお会いしましょう。さよなら。